今日がね、3月15日でございますね。3月15日もこの旅を残すところ、まあ、20日の朝出発なんで、20日は全く旅行しないと考えて、だから16、17、18、19、あと4日しかないですね。あと4日というわけで、もうこれは見といた方がいいっていうことでね、シェーンブルン宮殿に来ました。はい、シェーンブルン宮殿がこちらでございます。なんか閉まってないあそこ、あ、裏側からしか入れないのかなこれ、シェーンブルン宮殿。もしかしてこの時間はまだやべえな。はい、じゃあ裏行きます。はい、シェーンブルン宮殿、なんとね普通に入れましたね。なんか卵みたいなのあったりしたし、さあこっからぐるっと回ったところになんか庭っぽいのがあって、ぐるっと回ったところにね、そっからの眺めがすごいらしいんですわ。すごいらしいんですわ。これすごいな、シェーンブルン宮殿。はい、行ってみましょう、庭に。はい、入り口がありましたよ、無事。なんかまだ見た感じ全然緑豊かじゃない、まあ、当たり前かも。はい、ドイツはバイエルン州のミュンヘンに着きました。ここから歩いて、9分ぐらいですかね、宿にとりあえず向かおうと思います。9分。はい、いやー、なんか駅感ないね。そのよく知ってるワイワイガヤガヤな駅感がまだないですよ。まだここ鉄道乗り場ってことかな。だからここはまだここら辺にある店はまだそんなちゃんとした店じゃなくて、キオスク的な店ってことかな。はい、ですね、向かいましょう、ガンガン。おい、もしもし。Can you see? BMW Museum. Oh. 良かったですね、 BMW 博物館。あそこになんかすごい色の BMW 手が見えますけど、もう分かった。アプリとかもあるのね、ここのね、すごいね。はい、そんな感じです。いやー、なんかあそこにオリンピアタワー、オリンピックのやつの記念のタワーみたいなのが見えますね。ミュンヘンって何が開催されたのかな、多分夏だよね、ミュンヘンオリンピックみたいなのが開催されたんでしょうかね。はい、すごい、もう BMW の建物だけ、ここあとオリンピックのタワーもあって、すごいよ。